はい、おはようございます。今日は8月4日の朝です。はあ、これで最後の大イベントライブをすべて終えて、今日は最後の帰宅日です。終わっちゃった。明日からはまた通常の日常が始まります。お仕事です。戻りたくない現実ですね。でもしょうがない。じゃあ今日は、ここからまず JR の横須賀駅に行って、で湯河原あたりで一回降ります。でそこの途中で銭湯行って、でそこからはもう多分直で帰るか、途中でもしかしたら野島に寄るかもしれないです。電気屋のまあいろいろ事情はあるんですが、携帯を買うかもしれません。あくまでかもです。ちょっと様子を見に行きます。はい、というわけで今日も出発。そうだそうだ、さすが横須賀っていうとこですけど、昨日の夜結構ね、多分アメリカの兵士の方、結構いましたね、たくさん。だけあって、あとはまあ他にも外人さんも多かったし、やっぱり外人さん向けなバーみたいなところも結構多いですね、ここは。なんでまあちょっと異世界というか異国な雰囲気が若干ありますね。不思議な地域です。さあ、昨日の会場の横須賀芸術劇場に帰ってきました。今更ですけど、今日泊まった場所から10分ぐらいで来れるんですね。めちゃめちゃ近かった。昨日はもうライブ終わりで疲れて歩いてたから、もっと多分時間かかったと思うんで、意外と近くてびっくりした。あとはね、やっぱり分かんない道だったんで、だいぶのんびりクラクラ歩いてましたからね。はい、はい、今 JR の横須賀駅の近くに到着しました。そこが JR の横須賀駅です。目の前がもうすぐ港みたいで、さすが横須賀って感じですね。まあ、ここにある2隻も向こうにある1隻もあれ多分軍艦だよね。多分アメリカの軍艦なのかな。さすがっていう感じですね。まあ、ここ来ないと見れないでしょうね、これだけごっついのは。ちょっと近く行って見に行こうかな、まだ時間あるんで。海上自衛隊の敷地なのかな、ここ。入れないのかな。あ、めっちゃ海上自衛隊って書いてあるわ。日本の船か、あれ。多分入っちゃダメなんだろうな。やめとこう。特に立ち入り禁止とか書いてないと。まあどうせならもうちょっと近くで見たかったなぁとは思ったけど、まあいっか。はい、では横須賀を出発します。はい、湯河原着きました。今から湯河原の温泉行ってきます。はい、湯河原到着しました。何気に湯河原駅で降りるの初めてだわ。いつも隣の熱海駅では乗り換えの時に降りて、待ち時間があるから結構駅のそばをふらふらしたりとか、あとは、まあ、熱海の温泉まで行ったりとか、海まで歩いて行ったりとかすることちょこちょこあるんですけど、わざわざ一個手前で降りることはなかったですからね。
だったら熱海でいいかって、ね、乗り換えめんどくさいし、なので初体験ですね。でもやっぱ近いだけあって雰囲気は似てますね。結構熱海と着いた宮上の湯、湯河原駅から徒歩15分ぐらいですかね。結構民家があると真ん中とかにある感じですね。なかなか分かりにくい場所にあります。はい、じゃあ行ってきます。はい、というわけでこちら宮上の湯入ってきました。なんかすごいいい感じのとこでしたね。朝7時からやってて結構早いっていうのもまずいいのと、あと規模的にはやっぱり結構ちっちゃいとこなんで、まあ、地元の銭湯みたいな規模ではあるんですけど、内装的には普通の、まあ、スーパー銭湯を、スーパー銭湯か、うん、みたいな感じで結構綺麗な作りにはなってたんで、まあ、いいとこ取りな感じで僕は個人的にすごい好きでして、まあ、ちょっと湯河原にあるっていうのは若干気にくい部分がちょっとネックではありますが、それ以外の部分に関してはすごくいいなと、まあ、目の前にこういう風に川もあってちょっと雰囲気もいいし、そんな感じでしたね。で、あとはまあ平日の真昼間っていう時間帯もあると思うんですけど、人もすごい少なくて、僕が入った時にいた一人がずっといたぐらいで、まあ二人、僕も含めて二人しかずっといなかったんで、すごいのんびりできて、ゴミゴミしてない感じで、すごく良かったですね。あとは、うん、あとそうっすね。受付の子が可愛かった。どうでもいいっすね。なんか男の子と女の子いたけど、2人とも若かったですね、両方とも。で、建物は結構新しいんで、従業員の子も若い子が多いんでしょうね。はい、そんな感じでした。宮上の湯はまた今後もちょこちょこ来る機会があったら、というか、まあ、通る機会があったら来ようかなと。いつもだったら熱海で降りて大江戸温泉行ってたんですけど、あそこもね、まあ、熱海だからまだ降りやすいからいいんですけど、結構駅から遠いんですよね。15分ぐらい、多分ここよりは若干近いけどみたいな感じね。で、向こうも別にそんな大きいわけでもない、そんなすごい設備があるわけでもないし、で、こっちの宮上の湯だと炭酸泉があるんで、高血圧の方にはいい温泉がありますっていうのもおすすめどころですね。女湯にあるかどうかわかんないけど、さすがに男湯の方にはありました。この炭酸泉と掛け流しの露天風呂と、あとは水風呂、うん、で、まあ、洗い場が6席、6人分しかなかったんで、まあ、もともと10人前後ぐらいが、まあ、いる想定ぐらいのキャパなんですよね、きっと。まあ、その中を2人でずっといたんで、すごく広々と快適に過ごせましたね。はい、そんな感じの宮上の湯でした。とても、あ、料金ちなみに安いです。880円。安くはないけど、こんなもんか。こんなもんですね。はい。料金も別に高くないし、で、駅からも歩いていけなくはない距離なんで、まあ、15分20分かかるんで、ちょっと遠いですけどね。はい。なので、もし興味あったら、宮上の湯行ってみてください。なんか、ふと思い出したんだけど、あの湯河原温泉って看板、見覚えある気がするんですよね。やっぱ、洗ってはいけないで、出てないよな。もう多分10年近く前になると思うんですけど、笑ってはいけない温泉みたいなのがあったと思うんですけど、その時にここを多分通ってると思います。さあ、先ほど湯河原を出て今東静岡に降りたんですけど、別件で降りたんですが、駅にめっちゃ近いところに温泉ある。ちょっと 2、3分にあったわ。ここ使おう。結構ね、東京方面行くときに、どっか温泉に降りていいなって毎回思うんだけど、毎回ね、
熱海を使ったんだけど、熱海から家までがまだまだ遠いんですよね。あとは駅からも結構遠いんで、今後はここを使ってみよう。ゆずきの里っていうのかな、新しい発見をしました。